い、こんにちは、まめと申します。グール実況プレイ続きやっていきたいと思います。ね、前回は修学旅行中にね、バスが事故にあって、なんかちょっと夜が更けてきたんですよねっていうところで始めていきたいと思います。そうだそうだ、龍也くんが火をつけてくれたんですよね。はい、ということで、あー頭に火がついたとかしてる場合じゃないんだよね。ということで話しかけていきましょう。ありがとうでしたと。あ、そうそうそう。前回このアイリンちゃんの、治療してあげて終わったんですね。鈴木さん、違う。え？大丈夫だよ、これくらい。みんなに包帯を巻いてあげよう。じゃあ、手出してくれるかな？うん、ありがとう。これで大丈夫なはず。赤橋くん、うまいね。本当にありがとう。じゃあ女の子たちから攻めていきましょう。誰を攻略していこうかっていう場合じゃないんだよね。とりあえず怪我はないみたいだね。はい、大丈夫そうだ。はあ、はあ、なんか一人歩き回ってる女の子いたよね。はい、まあなんだその、大丈夫だよね。たった、え、なんだよ、怪我してるだろ。大丈夫そうだな。一応包帯巻いてあるよ。その包帯どうしたの？救急箱がさ、向こうのバスの前で吹っ飛んで、落ちてきたんだよ。そっか。はい。ありがとう。なんか包帯なんて初めて。いったったった。はい。ってな感じで。ありがとうね。あんたに借りができた。じゃあ、どんどんこれで話しかけていったらいいかな。なんかお腹空いたな。そういえば、そういえば、そういえば、そういえば何か持ってるの？持ってないよ。消毒液なんて飲めないし。え、向こう側になんかあるの？まあいいか。とりあえず多分龍也に話しかけたら進みそうだから周りから攻めていこう。なんだっつってんだよ。一応包帯置いといてやる。置いといてやろう。はい、消え。いやー、菓子を作っとくのはいい気分だね。ということで先に進もう。ゆうた？おい、足血出てんじゃん。そう？とりあえず包帯を巻いておく。はい、とりあえず、血止めるだけでもしとくからな。ありがとう。おう、はい、みんなにね、みんなに包帯をぐるぐる巻きにしていきます。じゃあこいつも包帯巻くのかな。見るなって言ったのによ。でも見ないで見ないで済ますよりマシだった。へえ、意外と強いんだな。こいつ顔色一つ変わってね。マジで？そしてお前なんか俺と似てね、双子、瓜二つなんだけど。まあいいか。とりあえず龍也に話しかけよう。考え事か？まあね、考えたくねえけど、もしだぞ、もし救助が来なかったらってな。いくら早い、いくら早いとかだって1日ぐらいはかかるんじゃないかってさ。そんな時間アイリンとか放っておくわけにもいかねえだろ。それに俺もいい加減腹が減ったし。そうだよな。意外だった。龍也はもうとくに冷静になってる。それなのに俺はなんだ。だからって。でも分かってる。動いたところでどうすることもできないし、かといって動かないのも。どうしたもんだか。雨が降り出しちゃった。雨、運がねえな。雨？どうしたの？熱、すごい熱。石原、ヒロ、うわーイケメン。七瀬くん。水間。え？石原支えられる？え？ああ、うん。石原歩けるな。うん。よし。おい、歩くって龍也どこにだよ。そんなことわかんねえよ。とりあえず雨の当たらないところまで移動すんなよ。このままじゃやべえだろ。アイリーン濡れる？うん。ちょっとの間だけど我慢しろよ。七瀬くん。
おお、とにかく雨の当たらないところまで。信じられないことだ。ぜひ考えてなさい。信じられないことの連続だ。あの龍野がここまで行動的だったなんて。めっちゃ走ってんの、みんな。走った。どこへ行くともなく、ただ雨をしのぐる場所を探して。見つからなかったら、石原もアイリーンもこんなに動かして、もしどうしようもできなければ、取り返しがつかないことに、取り返しがつかないかもしれないのに。リーヤはわかってんの。いや、動かさなくても、だったら動いた方が良かったのかもしれない。いや、雨に打たれた体でもね、そんなにいたら、逃走になったの。空には修学旅行先で見れることを楽しみにしていた皆既月食が雲の隙間から綺麗に見えていた。不気味に赤い空は気持ちの悪い一言。ずんずんと暗い闇に飲み込まれながらも、ドキドキとまるで心臓のように息づいて。どれだけ走ったのか、もういい加減意識の訳がわからなくなってきたとき、目の前に、うわぁ、いえ、ヘンゼルとグレーテル的な、とにかく、まずは助かったな。誰かいるなら開けてくれ。おい、田中、落ち着けよ。あ、待って、違う。なんで、俺たち助かるのぞ、落ち着いて、誰か。ちょっと今じいちゃんみたいだったね。ええー、びっくりした。何？いや。え？あの俺たちは古びた洋館から出てきたのは一人のメイドさんだった。こういうこと言うべきじゃないんだけど、この人何かって言ってみる。俺は言いようのない恐怖をその時感じてた。竜也の説明は本当に簡潔なものだった。気兼ね手当てをしてほしい。外との連絡を取らせてほしい。そう、理解。わかったってこと。私、あずみ、全員完全配慮。配慮ってことかな。多分。それなら早く入ろうぜ。これで、アイリも石原さんもなんとかなるね。じゃあ、え？どうした？おい。何いきなりつまずいてんのよ。なんか地面に。まあ、疲れてる証拠だな。最悪だ。俺が何につまずいたのか、この時気づいておくべきだった。マジで。骨的な骨骨ロッキングかよ。マジで？でっけえなぁ。ああ。部屋ある。明日まで休む。明日まで休んでいいって。今日遅い。あと大雨、嵐来る。連絡明日する。ありがとう。ところで一つ聞きたいんすけど。何？ここは安住さん一人なんですか？え？いな、主人あるが主人今不在。そうか、なんか留守の間にすいません。気遣い不要。部屋ある5つ。今日休む。あと薬持っていく。私、ありがとうございます。おかげで助かりました。なんとか、でも助かったと言えるのか、これは。はい。あ、動ける。ちょっとセーブしとこう。はい。もう開けとこう。すでに。はい。あれ、間違えた。これは、誰？何も見えないな。見ないな。外が暗いからだろ？なあ、あの安住とかいう女。いや、なんでもない。変なやつだな。なんか考え込んでるね。どうしたんだよ。まあ、ちょっと。
なんかこの屋敷嫌な感じすんだよな。そう？だって考えてみ、こんなでっかい屋敷がこんなところにあるし。見たとこメイドつっても、安住でいいのかな、安住とかいうあの人一人。確かにそれはおかしいかも。でもな、だからなんだっつったらそれまでなんだけどな。気にしすぎだろ。といいけど。え、今さら言うのもなんだけどさ、みんな死んじまったんだよな。多分。実感ね。それが普通だろ。実感できるやつの方が変だ。俺は絶対死なないよ。母さんを一人にできない。そうだな。あー喉乾いた。にしてもさ、お前って結構その勇気ってのあんだな。ないよそんなの。何が？ビビりまくってるよ俺だって。でもお前のおかげでここに避難できたんじゃん。まぐれだって無謀だったんだよ。ここを見つけられたからよかったものの、もしかしたら。もういいよ竜也。はい、ということで、え、はいはい。外はやっぱり見えないんだね。あ、なんか光ってる。ん？非常用の懐中電灯だ。持っていく。まあ別にいらないと思うけど一応持っていけるものは全部持っていくよ。ということで、こんなね非常事態だからね。なんだろう、ハンガー、なんかコート掛けのあれかな。え、待って、あ、びっくりした。今今完全にね、びっくり、動けなくなったかと思った。バグかと思った。めっちゃびっくりした。危ない危ない、セーブしとこう。よし、じゃあ他の部屋も見て回りますかな。え、他のやつらどうしてるかな。じゃあまずは誰に行こうかな。アイリンでも見に行くか。鈴木さんにアイリン、あんなに怪我してたんだもんな。あ、勝手に行ってくれるんだ。はい。アイリーン大丈夫？はい、赤石くんのおかげです。そう、それなら大丈夫だね。よかった。ねえねえねえ、どうしたどうした。帰ったらさ、え、帰ったらさ、帰ったら期末テストだよね。二人とも勉強とかし始めてるの？え、ああマイクが、ごめん。いや、あはは。テストなんてあるわけないか。ああ。大丈夫だってば。なんとかなるって。っていうか助かるからさ。そうだよ。ああ、早く入ってお風呂入りたいな。早く入ってじゃない。早く帰ってお風呂入りたいな。それでまたみんなで学校行こうよ。ともちゃん。うん。そうだね。みんなの部屋を見て回れるって感じかな。はい。じゃあ、石原、あ、熱出してたところ、ここか。はい。石原心配だな。ただの風邪だといいんだけど。はい、様子を見に行きましょう。あきこちゃん、ごめん。何が？私また、あきこちゃんに迷惑かけてる。ごめんね。あのさ、私、一回でも迷惑だって言ったっけ？え？え？飛べちゃった。じゃあさ、その迷惑かけてっていうの、やめてくんな。人の気持ち勝手に決めないでほしいんだけど。あ、うん、ごめん。あ、押しちゃう。はぁ。ねえ、あきこちゃん。何？あのね、あのさ。だから何よ。七瀬くんって結構、かっこいいね。そうかな。でも、はっきり言って、アミって七瀬とは似合わないよ。
恋バナ、修学旅行っぽいな。ということで、じゃあ、ゆうたのところに行ってみましょう。ゆうた大丈夫かな？ゆうた、確か田中と飯田と同じ部屋だったよな。心配だ。はい。あ、親友だもんね。ちょ、なんか、食ってるやついるんだけど、どこから調達したんだ、それ。っていうか、ゆうたいなくね？え？いや、違う。これがゆうただ。これがゆうただよね。あ、ゆうただ、ゆうただ。あ、かわいいな。かわいい系好きよ。ということで、ゆうたでセーブしとこう。はい。どっちから話しかけるかな。デブから行くか。はい。どうしたの？それ。非常時のおやつだ。あげないよ。お前なんかにあげないよ。これは全部俺のもんだ。言われなくてもいらない。いや、めっちゃがっついてるね、お前。まあ、とりあえず、これなんだ？常備用のライターだ。え？持っていけないんだ。はい。あのさ。んだよ、てめえ。いや、あのさ、僕たち、無事に帰れると思う？知るか。ライターがね。ライターって、ああ。七瀬の野郎に渡したっきりだ。ち。やめろよ。ムカつくムカつくくそ。あ、もう、ここにあるってライター。あ、ライターだ。殺される前に持っていく。はい。早くこれで機嫌直さないと殺されちゃうよ。はい。ああ、いいだ。だよぜ、殺すぞ。ほら、ライター。貸せよ。ニコチン足りなくて、ね、イライラしてたのね。はい。なんだよ、こいつ、異常っぽい。まあでも、この状況だからな。え、今勝手に動いてる。どうした？はあ。僕も自分のことしてよっと。鈴木さん何してんのかな？こっちは鈴木さんラブか。え？何の音？何の音？ピコピコ言ってたよね。何？戻ってきたよ。もう行けないのかな？え？なんだ、ケイスケどこ行くんだ？別になんとなく。なんとなくフラフラしたくなった。一人になりたい。はい。あー、でもちょっと待て。今回はここで終わろう。うん。時間的に。うん。ということで、じゃあ今回はここで終わりたいと思います。売り二つ。ご視聴ありがとうございました。では次回もまたよろしくお願いいたします。ではバイチ。